ルチャリーズレッドスカお待たせしました。はい、じゃあ東側1500でお願いします。東1500。オールステーション、デルタアルファ40、タンゴイスキーテイクオフ、ランウェイ19ウィズホテルチャーリー。
イサービス40、タンゴスキー、レフトダウンウィンドウ、ロープクリア。チェックロープ。チェックロープ、グラス。どうぞ。メインの吹き流しが240度から250度ぐらい差し始めてるんだけど、離陸の感じどうだい？クロスはそんなにきついは感じはしません。あれそのものは朝一ちょっと強くなってます。了解。デルタ下よりパラシュートの、アテンドが飛びます。
した。96件で3000のね、3500お願いします。そっちだけ3500。オル選手、テトルソン40、タンゴウィスキーテイクオフ、ランウェイ19ウィーク、デルタチャイ。そうですね、ソラリウムの南側ですかね。よろしくお願いします。はい、お疲れ様でした。